ハロー皆さん、どうも、パワープロ2017ペナント編阪神タイガース日本一物語続きやっていきたいと思います。じゃいつも通り出番プレイで俺がプレイしていく、よろしく。先発はね、岩佐で OK じゃないでしょうかね。そして野手、ちょっと出た、出ましたね。こないだ完封された P ですわ。で、森越が絶好調なのか、ただ森越をスタメンでっていうのはちょっとないかもね。まあ、このままで OK なんじゃないでしょうかね。うん。いいでしょう、この、久しぶりだな。俊介、つかんだ。OK。チャンスになると俺がプレイしていく。よろしく。いったね、これ。さあ、相手打線は、ヤクルトですよ。今年はお得意様にしてるけどな。5勝1敗かな。うん。一回負けたのがあの吉野に完封された試合で、今回もまさかの宿敵吉野です。明治神宮野球場です。東京ヤクルトスワローズ対阪神タイガース阪神にとっては天敵だろ、こんなもんな、ほんまに。8勝2勝のうち1勝を献上してるし、防御率が 2.12 と素晴らしい防御率。さあ、まもなくプレイボールです。さあ、この打線よ、打線は見栄えはいいぞ。ただ大丈夫か、来た。ヤマト T が出てるのか。まあバントはいらねえな、こんなところで。ナイスメーデンはいらん、メーデンはいらん、ナイスメーデンちゃうわ。オーケー。調子を考えればこんなもんですよ。ああ、よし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 。まあ、調子がねあれなんで、顔色を考えたら打てるわ。5点は取ろうぜ、最低な、最低ノルマ5点ですよ、最低がね。よしよしよし。ほんで主砲岩佐だが、これはもうバントでしょうね。はい、コントロール定まってないよ。へいへいへい。はい、ナイスメーデン。いいフィールディングだが、これはファーストで。さあ、坂本ちゃん。ほう、全力で140しか出んのか。もうこんなもん、打つ条件揃いまくりだ。主人公坂本、それを思い知らせてやるわ。吉野に、なんでやねん坂本さん。俺ほんま坂本で打てんな。なぜ打撃練習した方がいいんかい、録画外で。やだよ、やなこった、やなこった、パンなこった。だ、俺はシゲゾちゃうねん。ほら、完全なボール球、カウント1ボール1ストライク、投げた、ボール、オッケー、完全なボール球、カウントは2ボール1ストライク、あ、これまたロサリオ変えるの忘れてるね。俺前回の動画で確かロサリオの体型とね、バッティングフォーム変えとくわとか言ってたけど、変えてないわ、申し訳ない。ため取りしてるわけじゃないからな、一本一本取りつつの、だから忘れちゃうな、一日だって。一昨日ね。とっかだ。へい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 。おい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 。オッケー、ナイス、とかだ。とかだ、意外と足あるから大丈夫。そしてちょっとスランプ気味の新谷さん。もういい。もうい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 もう、ここ最近これ見まくり、外野へのしょうもないポップフライね。ポップスターじゃねえか、お前、坂本じゃねえか。菅野、うわ、菅野、さあ、これは大丈夫。うおー、チャンス。あ、もう降板か。ここで中島、防御率6点台、敗戦処理じゃねえか、これ。岩佐だ、また出とるね。これはうまい、よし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 。大島がいるね。そうだね、大島と雄平がトレードみたいになってるからな、これ。雄平が抜けたけど大島入ってきたよっていう。まあ、パワープロに関してはもうどっちも強いから、どっちも化け物打者だよ俺にとって。さあ、中谷、あ、応援歌導入できてませんのでね、ご了承ください。これ一応言わなあかんな、阪神の応援歌導入できてませんよ、中谷とか大山とか、その他の選手。はあはあ、こうミート打ちに徹した方がええかもね。全然あかん、これ決まった時全く出まへん。
お久しぶりの原口。ツーアウトランナー一塁二塁という場面で原口、今日はこれは大島の守備範囲だろうな。いやチャンスめちゃめちゃ作ってるのに、俺がことごとくそのチャンスを潰してるやないかボケ。おい大丈夫か、いい技だ、ナイス。まだチャンスか。いやこれはいったな、ど真ん中クソみたいな失投だわ。ありがとう中谷のスリーランホームラン、ゴーン、ありがとう。チームメイトが迎えます。あの日ハムのね、あのガオラか、ガオラのね人言ってるじゃん、いつもね英語でよ、ワンツースリーとかね、あれクソうざいことない。めちゃめちゃうざいんやけど、あのガオラの人ね。ガオラ昔からうざいよな。サンテレビの方が全然いいよ。サンテレビもなんかねうざいとか言われてるけど、サンテレビの方が全然いいと思う俺。サンテレビむしろそんなうざいか、全然うざくねえだろサンテレビ。広沢がだから解説の時はもしかしたらうざいって思う人いるかもしれないけどね、解説やってそんなうざい人おらんしな。誰かいるか、おらんよな。湯浅さんとか神だろ、神あなたぜ、あの人前も言ったけど。これはしょぼい、猛打賞の大和でこんなだけ打ってどうすんねんお前。6回の表が終わって5対0タイガースリードを5点としています。昔の CM もずっと流れとるもんなサンテレビ。ほんで岩佐田はまだ行くかな。行かせた途端だよね、もう行かせた途端打たれるんだったら、あのピッチャー帰った方がまだマシ、ピッチャー帰って打たれた方がまだマシ。谷川行かせますわ。で守備も変えとこうか、新谷新谷、今成にしましょう。トカダはトカダで、あ、トカダも変えるか、点差が点差やし。島田やね。ちょっと待ってよ。あーでもどっちみち一緒やな。あここは島田でええわ。オッケー。で島田センターにしましょうね。はいどうぞ行ってください。ああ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 あ、何があった、桑原出てきた。お前ふざけんなよマジで。はい、また中継ぎやられました。もう岩貞の勝ちを消すクソみたいな中継ぎ陣どもね、お前ふざけんじゃねえよこいつら。ほんでいきなりチャンス作らんようになったし、バカじゃねえのほんま。おチャンスは、はい、痛恨のサヨナラ負け、タイガース悔しい敗戦です。もう何があったんだよこのクソチーム、ほんまに大松に打たれたんか。マジでありえん、5-0 から負けるって何それ。俺もう 100% 勝ちを確信したわ。ふざけんじゃねえぞこいつらほんま。もうなんだよ、もう余裕持ってサンテレビの話してたらこれだぜお前、バカじゃねえのほんまな。まあバカじゃなこらこルンバじゃねえかこんなんな。ふざけんじゃねえぞこいつらほんまに、もう歩いて帰れやホテルに。もう夜間練習結構しろよこんなん、ほんまふざけんなよこれな、ピーどもよ。ほんでなんかいきなりチャンス作らなくなるクソ打線ね。はあ、もうどうなってんだよほんまこのクソピーどもな。今回バカじゃもうちょクソピーって言うわ。自慢の中継ぎじゃねえよこんなんね。ほんでみんな防御率爆上げありがとう。ふざけんなよ、もう谷川と桑原ボッコボコで森野がね、今まで抑えてた森野が打たれるっていう謎、ほんまここでかよ。何がお得意様のヤクルトだよ。あいきなりこんな、ふざけんじゃね、ふざけんなバカ野郎言いますわ。練習しろ。上田、今成、中谷、ありがとう。チームの輪を乱す人たちがいますね。ああ先発アッキャマンだわ。おい相手誰だ、村な。なんか前甲子園と戦った時と同じじゃな、同じじゃなって同じやな。
腹立つわほんまこいつらほんま何をしとんねんな、まあ、マジでクソ中継ぎ陣よ。俺が操作しても変わらんけどな、まあ、今回ばかしはちょっとこれは、で T また俊介が調子あれだよ。だこうですね。で新谷あんたもこれサード守れる人誰がいる。ウェポン無理でしょ。で森越今成ヨーカーは無理だろこれ。もう今成使った方がいいんじゃねこれ俺が取った選手であるけどね、新谷マジここのとこ全然打たねえから、俺が操作してもまあ今成にした方が守備安定しそうです。今回ちょっと今成使いますわ。ああ申し訳ない。で、これでいいでしょう。坂本ウェポン、中谷ロサリオ T、 ああ6番今成はやばいよな。今成ね2番でいい気がすんだよな、この能力だと。2番にしましょう。でウェポン1番にしようか。そうだね、ウェポン1番はたまに見たけどね。おっとし、あちゃちゃでこうだ、うん、これでいきましょう。なんかしっくりこんけど、まあええわ。これでいきましょう。今回ベストオーダーこれで。で秋山操作して俺がいきなり打たれるのも嫌なんで、今回はねチャンスになるとそのままいきたいと思います。よろしく。プラスですね、今成、いやでも今成任せた方がいいかも。今回はウェポンでいいかな。うん、ただ俺が操作するとウェポン打てんからな。これでいきたいと思います。久しぶりですね。いつも順番通りに行くならピンチなんですけど、ちょっと秋山操作してね、俺が打たれるんだったら CP が勝手に操作して打たれる方がまだマシかなと。うん、絶対俺打たれるから。ほんまピッチャー正直やりたくない。もうずっとチャンスでやりたい。ただそのチャンスでもあんま打ててないっていうね。ひどいよ。ここ最近の1年前に逆戻りじゃん。2017年の俺1勝3敗 5.54、 こんなん打てん方がおかしいだろって。いいじゃねえか無駄中なんてな。ジャイアンツキラーか無駄中って、確かリアルだとね。ジャイアンツそこそこ抑えてたことないか。さあウェポン、リーサルウェポンの時間はまだです。サークルチェンジか。第2球、はい、うまい流し打ちだが、これは切れる。大丈夫大丈夫。お前パープロやめちまえ。あんな球振るならな。ほんましょうもない男やで。あーあーあーあああああ、もう何があったんだアッキャマンこれマジかアッキャマン。でもなんでヤクルトこんな強いん。腹立つわ。おいマジかよ、なんでヤクルトにスイープ食らうとかマジありえんからな。アッキャマンでも打たれるとか、もういらねえだろこのクソみたいな打球。ほんでゲッツーだわ。ほんましょうもない。さて、フラストレーションしかたまらん動画じゃねえかこれ。おっそ、打ち頃だな今の。お前ビーンボール勘弁してくれ。あーでも T そこそこ走力あるからゲッツーは免れた。全然ヒット電話しょぼいな大和。これねやミート打ちした方がええかもね、どの打者でも。ああ、どこ振ってんのほんま勘弁しろよ。オッケースプリットあれ見極めるの大変やで。はい大和、さっきと同じ似たような打球だな大和。素晴らしい。やっぱミート打ちって神だわ。やっぱイチロー打法だね。コツンコツン当てるバッティングがねこうやって結果はに結びつくんだよ。ほんまにすげえわ。やっぱミート打ちって神だわ。もう原口でも俺ミート打ちしよう。打率稼ぐわ。原口でもミート打ちに徹します。大和盗塁いけるかな。やめとくか。はい、これがミート打ちの力ね。おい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 、バレンティン勝負主義だぜお前。肩だけじゃねえか。うちでやったら懲罰者だろあんなんな。やっぱミート打ち神、これがイチローです。さあイオゴジラヒットまた打ってるわ。なんやねんこのおっさん。はいスクイズ、いらねえわそういう。これはダメか。スクイズ失敗。ああ今度オリックスの選手が出てきたね。元オリックス、今度小松、金子の三重師。
上本、今日はファーストゴロとショートへの併殺打。うわー、第2球甘っ。アウトコース低め、ストレートは外れたボール、カウントはワンボールワンストライクです。投げた、はい、これは大島の守備範囲だろうな。守備範囲広いな、あんな。もうちょっと手加減してくれてもいいんじゃなかろうか。さあ、虎の恋人。いや、ロサリオもミート打ちにしようかな。もう和田ゼルになれ、お前もな。和田豊の精神に、精神を思い出そう。もうミート打ち、ロサリオでもミート打ちします。ミート打ちが結果残してるんだよね、ミート打ちで。ほら、いいぜいいぜいいぜ。ボール定まさし、よし。まあ、でも T はな、どうしよう。ミート D か、ミート D パワー A。 もうだから浅い。あ、でもバレンティンならいけるわ。肩だけおじさんね、こんなん余裕よ。 OK。 さあ、中谷さん、四球四球と来てるね。みんな一発狙おうか。一発狙うなよ、もうふざけんな。一発狙うかじゃねえんだよ。さっきはまあまあ、まあ、当然行く。うわ、もうどうした。だからピッチャー陣よ。おい、まだ行ってるが。中島また出てきたよ、この P が。やべ、俺が操作しなくても P が普通に打たれる。さあ、ウェポン3の0、3タコいらねえぞ、3タコなんて。だから俺が操作したくない選手なんだよね、ウェポンは。打てねえんだよ、この選手も。前年度からほんまに打てん。なんでか知らんけど。相性クソだろ、俺たち。よっしゃ、イケメンとの相性がないんか、俺は。ナイス、ほんまクリーンなヒット。これですよ、これこれ。アヘアヘタンダマン、これでいいんだよ。アッキャマンはもう無理と思うぜ。でもな、前回打たれたからな、もう無理だな、これ。このクソ中継ぎ陣ども、ほんまに、うわ、めっちゃスタミナ消費してるしね、ほんで。ひでえよ、待ってよ、もうこれで。もう岩崎しか無理じゃねえか。わあ、ナイス。ほんで、石崎が出てきて、打たれて、もう。中継ぎ崩壊しとるやん、ほんま。なんなんマジで。ああ、クソボールだ。あんなカーブだから打ったらああなるって。絶対引きつけて打ってもね、引きつけて打つなんて俺そんな器用なことできねえから。はい、うまい流し打ち。あ、取れんわな、あれジャンプせんから。 CP はそれ分かってて、狙い打ちですよ。絶対落ちるポイントね、あそこで。ジャンプしたら取れる。とチャンスか、クソチャンス。チャンステーマ、チャンステーマ、じゃターニングポイント。坂本さん、ミート打ちでいきます。てか坂本もともとミートの方があるからね。ミート B パワー C だ。このミートを見てくれよ、絶対打てるような感じのミートになってる。はい、幼稚園児でも打てます。うっそーん。はい、よ、もうロロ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 、俺は幼稚園児以下です、ありがとう。ふざけんな、何回ふざけんなって俺に言わせんだよ、ほんまに。あーあーあああ、もうまたお前らスーパーサイヤ人になるんかよ。勘弁してくれ。ブロリーじゃねえか、完璧。お前らブロリーになるんだわ、これからな。アッキー出てきて打たれるんじゃん、これ。いけた、モレノ。モレノが出てきてるな、ワンポイントだ。モレノまた行く。ちょ、守備は。なるほどね。なんで役もわーやられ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 。また桑原だ。さて、本日のヒーローたちのインタビューが間もなく行われます。本当に今日は2人とも活躍でした。負け越し決定です、ヤクルトにね。打たれたのは桑原、2夜連続のサヨナラ負けです。おい、これいつぞやのベイスターズ対広島あるぞ。あの再現してんのか俺たちは。なあ、3日連続サヨナラ負けというね。ほんまふざけんなよ、ヤクルト。お前なんでここに来ていきなりまたね強なってきたでない。阪神の時だけ本気出してきたんだこいつら。ほんまふざけんじゃねえよマジで。ああ、ほんでまたね桑原打たれるっていうね。
てか桑原打たれすぎじゃね、うん、防御率な爆上げやもんな、2点台になってるシーズンの間にか。もうモレノにイニング投げてるから、これ中継ぎ酷使しまくりじゃねえか。絶対次の試合誰も藤波とかね、スタミナある選手行かせるしかないじゃねえか。もうイワタが劣化、鳥谷も劣化、ドリス外国人枠今空いてるよね。ドリス上げてもいいかもな、これ。ああ、ちょっとドリス上げてもええかもしれん。ちょっと待って、これドリス上げるか。だってこれ外国人枠空いてるよね。空いてんだよ外国人枠。ドリス上げてもええわな、これぶっちゃけ。ちょっとこれは無理だぜ。中継ぎが崩壊してます。待ってよ、アッキーは抑えた。谷川だね、ちょっとここ最近ちょっとね打ち込まれてる谷川を一回下げましょう。おう、そしてちょっとドリス上げよう。中継ぎ適性がありません。あ、大丈夫ですよ、モレノが中継ぎ適性あるんで、こうします、こうします。よし、配置転換だ。すまんモレノよ、モレノがね。で、私もうこれ守護神が安定せんからな、ドリスにするとな。で、起用設定で、勝利の方程式、桑原、あ、じゃあ桑原やばいわ、うん、もう桑原、あ、もう外国人リレーでいきましょう、ここはね。マテオ、モレノにするわ。モレノがね、マテオよりいいんで。で、ドリスで、ドリスが打たれるようだったらまたあれだね、日本人選手を挙げるということで。まあ、守護神モレノってか、さっきね失敗しただけだからな、打たれただけで。それ以外はもうドリスよりめっちゃ抑えてくれてんだよ。これがどう出るかやな、吉と出てほしいもんだね。あ、もうここは藤浪生かすしかないんだが、馬場がいけるか、どうしようか。で、中継ぎはちょっとこれは大丈夫かな、また見逃すかね。寺島、見たことがないような選手ですね。うん、ヤクルトファンは知ってるんだろうけど、俺はあまりってかほぼ知らんね。うん、名前ってかこれ誰っていうレベルですわ。うん、どんな選手だ、教えてくれ、詳細希望。ああ、ちょ待って、これ外野陣全員やばくね。大和外野にするか。上ポン2番で、俊介がでもね、こうなってくると俊介1番にした方がいいんだよな。こうですね、うん、こっちの方が強そう。よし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 、これでいきましょう。今回のベストオーダーはこんな感じで OK で、本日ラスト、チャンスピンチになると私プレイしていくんで、よろしくお願いいたします。いきましょう、いざ参りましょうか。最後です、今回ね。無理、もう負ける気満々で挑むしかないわこれ。明治神宮野球場です。東京ヤクルトスワローズ対神宮のヤクルトやべえな。模様をお送りしてまいります。スワローズの先発は左の寺島、対するタイガースの先発は右の、今季初先発、初登板、舐め腐ってんな、ほんまお前ら。それをぶち当ててくるか阪神に、舐めやがって。上本博樹、ノーアウトランナー2塁という場面で、ノーアウトランナーにバントでしょ、バント気近い、スモールベースボール最高。このスモールベースボールでいいんだよ。真ん中にこういう時に限って来るかね。打っちゃよかったな、今球遅かったし。さあ、早とサッカーモート行こう。えぐい、これはよっしゃ、うめえ、クソみたいな打球やけどな。よしよしよし、幸先よく先制、その後にどうなるか。先発は馬場ですからね。とにかく援護点やれ。もう中谷でも俺はミート打ちしますわ、うん、ミート神。ほらな、ああ、ミート打ちならいとも簡単に打てるんだよ。ほんでバレンティンアホやからね。おっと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 、何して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 、何してんねー。はい、いきなりピンチ。もうピッチャーほんまやばい。サード無理やね。
ナー三塁に進みました。タイガース。そしてグリーンみたいな選手出てきたレイン。第2球投げた。ストライク。外野前進かな。タイガース。外野は浅めの守備を取ります。見送ってストライク。ワンボールツーストライク。追い込んでいます。絶対見るからなあの子。5球目。打ちました。ああ、なんか。第6球を投げました。これはもう無理だな。坂本取った一塁へ送る。簡単に追いつかれてまたピンチかい。で川端慎吾、うーわ打たれすぎや。絶好調じゃね。カウンター2ボールワンストライクです。第5球投げました。打ちました。ファーストの横。オッケー、なんとか。ほう、助かった。1回の裏が終わりまして1対1タイガース。この回うわ作らねえ、ピンチだな招くのは。そして大島5回持つかねこれ。ババさんよ。第9投げました。流し打ち、どうだ。1塁送球。おー、新谷やべえ守備なんかそらしそう。魔装球持ちだよ新谷は。ほんまに2回してるからここまでね。俺が操作して魔装球を。さあ勝ち越しのチャンスを迎え、さあ坂本。ノーアウトランナー一塁三塁という場面で坂本。今夜は勝って気持ちよくキャバに送り出しやろうぜ坂本。夜の街へとね。打ちました。一二塁歓迎。うまい、ナイス。いいとこ飛んだな。ファーストの守備範囲激狭だったわ。さあロサリオ、もうロサリオでも今回はミートでいきますんでね、よろしく。初球外れてもバッターよく見ました。2塁牽制、2塁タッチセーブ。また打てない俺が戻ってきたな。これはいい当たりな。うーん、こうなるんだよ、この調子の時は。第9投げました。全力。第2球投げた。あれよね、いつも見ちゃう。でも振ってもポップフライになるからどうするかっていう。ほんで追い込まれるでしょこうやって簡単に。でもこの P 打てんわけではなさそうだな。だー、もう当たり、もう正面飛びすぎだろ。あー連打食らって、これ誰だ。鉄と山田ノリノリ。抑えるなまず無理でしょ。ふざけんな、なんでこいつほんまこういう時に限ってノリノリな。あーもうこういう時に限ってノリノリになってるクソ野郎ね。ふざけんじゃねえよほんま。もう初球打ち狙ってんじゃねえかお前。はいはいはい、スーパーサイヤ人でまたお前ノリノリ絶好調の選手出てきたじゃんこれな。ほんまヤクルト鬱陶しい。ビッキーかい。タイガース外野は浅めの守備を取ります。初球スライダー空振り。第2球投げた、流し打ち。オッケー、なんとかいって。スーパーサイヤ人モードでこれなら上出来だろ。クソみたいな山田に打たれただけだわ。ほんま腹立つなあいつ。初球からあんな打てるかね。あんなねいとも簡単によ。大和首位打者だわ。松山がえぐい。チャンス作れ、あ作ったか。またかよ、またこれターニングポイントだ。はいロサリオね、もう一発狙うしかねえわここはな。もうここはミート打ちちゃうだろ。ツーアウトだし、この局面だしな。もういいわ、もういい、開き直れ。もう牽制すんな、盗塁しねえよこの場面で。いいよいいよ、もうビビってんのかお前。もう虎の恋人帰れ、国に帰れ。もうな、うん、無理、帰ってください虎の恋人さん。マジでマジかこれ。タイガースチャンスをものにできません。タイガースここで勝ち越しというわけにはいきませんでした。アッキャマン、アッキャマンじゃねえわ、ババか。チャンスは超作ってんだよ。ツーアウトランナー二塁という場面で原口投げました。ちょっともう原口はミート打ちにするわ、うん、そうしよう今回。さあ次の投球、落ちろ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 、大島でも取れんだろ。よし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 、そうだよ、よかったよかった。1点リードを奪いました。3対2、助かった。
さあまたチャンス、俊介。第9。はい、ど真ん中ありがとうございます。んでよう、えらい負荷に守っとんのお前。ほら二塁行けたな今、俊介。猛虎打線こっから始まるで、始まるよ。さあリーサルウェポンタイム。おお、ウェポン見栄えがいいな今回。四球ヒット、四球弾いいね。サードランナーチラッと見た、投げました。ビンボール、ビンボール、ブー、投げました。おい、この二流 P 超打ちやすいです、ありがとう。んで大島がアホやから二塁三塁投げてるわ。はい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 、バカな野球やってるねヤクルトさん。スイープだけはお前らにはねさせたくないんだよ。バッターは3番坂本、今日2打点を挙げています。さあ坂本、第9投げました。こんな二流 P をねうちにぶつけてきたこと後悔するがいい。第2球スライダーボール、カウンター2ボールノーストライク。第3球ははい、ボールボール。あ、1球見た、オラオラオラ、カモンカモンカモン、煽りプレーだ。おい、逃げたね。ロサリオ勝負か、なめんじゃねえ。はい、バッコーン、バチコーン。さよなら、ヤクルトさん。バーカ、バーカ、バーカ。ヤクルトのバーカ。このアホタレが、ホームラン級のバカだな、お前らは。そりゃこうなるわな。うん、やっぱヤクルトって弱小球団だな、うん、これが当然だよ、これできてね、うん、こんなチームに負ける方がおかしいんだ。2連敗してることがまずおかしい。ありがとう。はい、7得点ビッグイニングです、ありがとう。もうヤクルト帰っていいよ。残念残念無念、また来週。ツーアウトランナー一塁三塁という場面で嫌な、今日はここまで3打数ノーヒット1三振、初球から打ってった。ふん、神宮静まり返ったな。ドアホー、はい、これも大引き、ビッキー取れず、よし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 、ビッキーとね坂口、グッチくれたらね許してやるわ。 あの二人を阪神にちょうだい、そしたら許すわ。もう9個ですらね黒ぼっこにしてやりましょう。あ、これはダメか、原口は優しいね、空気を読めろ男だ。まあいいでしょ、まあいいでしょ、8得点だって。粉砕玉砕大喝采、まさにこのこと、ありがとう。岩崎出てきたね、うん、で、新谷がサードはもういいんじゃないでしょうかね、今なりで。原口も梅ちゃんにしときましょうか。 OK よしよし、守備はもうこれで OK だ。はい、どうぞ。 OK、 おお、またチャンス、近藤か。ベテラン近藤、今日4人目のピッチャーとして登板です。俺がヤクルトファンならね、もう動画見てないね、うん、右上のバツボタン押してる、ブラウザバックしてるか、右上のバツボタン押してます。はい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 、これですよ、これこれこれがヤクルト阪神の差。そして岩崎5割、その岩崎を変えて、代打丸の早田に、早田といきましょう。さあイケメン、第9球投げたの、おー、いい直球。サードランナーチラッと見た、投げた、打ちました。クソだね、まあでも早田はもうミート打ちはいらんな。追い込んでから投げた、三振。どこ振ってん。右のバッターボックスは5番中谷、第9球投げました。これはうまいこと捉えたがダメだ。さあ相手スーパーサイヤ人モードになるようですね。どうなるんでしょうかね。アッキー出てきた。で、中谷山田、守備はこれ。おお、アッキー、ほんまサウスポー岩崎とアッキーマジ神、あの二人だけだな、うちで頼れる中継ぎはほんまに神。あの二人ほんまほぼピンチ迎えんもん、ほんま神だわ。いらねえだろよお前な、どんだけヤクルトひいきなんだよ。いらんいらんいらん、ディフェンスポイントとか、またお前ブロリーにする気か相手を。投げました、戦闘力5のね一般人がいきなり戦闘力100万とかに。オッケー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 、あ、でも帰れんなこれ。上本広樹、ヤクルトだ、おっせえ、よう見た、今のは見てオッケー、どん詰まりだ今の。ってもこれは抜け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 、ブー、働き山が働きました。
またもうこれ見せんな俺によ、うん、調子乗んじゃねえぞ、こんな点差あるんだ、そんな喜んでる場合じゃないだろお前ら、ぬか喜びに終わるぜ。ほらほら、どうしたエゴしようかは島田か、アクティまだ行くの、はっ、あでもピンチコースか、さあ最終回、え、ちょ待って、なんでこれアッキーまだ行ってんの、おかしくね、そんなロングできる P ちゃうぜ、ちょ待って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 、ちょ待ってよ待って、これスタミナあんのかもしかして、え、ないよね、バカだろ、酷使しまくってんじゃん、はやばい、テンパってるな俺、待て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 、え、ドリスドリス、もうここはドリスでいいです、点差あるけどね、調整当番だよこんな、投げる P も他おらんし、で守備、英語使用、俊介のとこに出しときましょうか。もうめっちゃ噛んだ今。で、こうだね。よしよしよし。中谷も守備力 B になったからな。OK。これでいいでしょう。いけ、ドリス。はい、素晴らしい。ごめん。ヤクルトファンの皆さん、申し訳ございませんでした。ちょっとね、2試合、ちょっと。あまりにもねストレスが溜まっていったと思うんで、3試合目にものすごくヤクルトをディスってしまいました、申し訳ありませんという気持ちが一切私にはございません、本当にありがとうございます。ヤクルトさん、ザマーだ、これだ、人差し指の隣の指を私は今立ててますからね、うん、実写ならやばかったぜ、そっとねしまいましょう、人差し指の隣の指をね、右か左かはそら皆さんご想像にお任せします、人差し指の隣の指を私は今立ててました、はい、一本だけね、ありがとうヤクルトよ、もう会うことはないだろうお前たちに、ウェポン大活躍、こんな打者ヤクルトにいますか、いませんよね、ヤクルトさん申し訳ございませんという気持ちは私には本当に一切ございません、ありがとう、今後もディスっていきたいと思います、ありがとうございます。よしよし、もうこれはねヤクルトファンよ、前から言ってるがヤクルトファンは本当に見ない方がいいね、うん、最後まで見てる人がいたらそれはただの M ですわ、あ、マゾすぎるね、 OKOK、 よかった、ほんまにね、ヤクルトだけにスイープされるのはほんまのほんまに腹立つからな、スイープされなくてほんまよかったわ、福永オッケー、いいね、ただこれ移動日じゃないんですよね、はい、采配です、お疲れ様です、ヨーカワさんお疲れ、俺が操作してヨーカワで全く打てませんでした、ありがとう、だ大山はまだ無理だ、じゃあ高山も無理か、あーもうここらのベテランはもう私あげませんから、二軍付けです、熊谷、あ、まあでもまだ大山あれか、まだ無理だね、うん、西岡でもいい気がすんだよねこれね、西岡かけた意味がないと俺は前言ったから、坂本ちゃん、まあ今はこのままで OK でしょうね、うん、 OK、 じゃあ次回広島戦からやっていきたいと思います、またね、バイバイ。